ショータイム伊藤平の友人屋です。 T 隊長です。隊長でございます。 INTP へのアプローチ、はい、フリーレンのタイプはというタイトルをつけましたのは、はい、INTP の子に女の子に、はい、アプローチしたい、はい、どんな風にすればいいですかっていうのをいただいたので、はい、まあ、実際にその INTP だっていう自覚の方から聞いたりして、うん、いろんな動画を撮ってきたんですけど、はい、コメントでこんなコメントをいただいたんですね、うん、INTP には近づくにはこの話という動画を上げていたので、はい、多分あの INTP は、はい、タイムリープものが好きだから、はい、その話をしろって僕が言ったやつですね、はい、そのコメントで、こんなコメントをいただきました。ありがとうございます。恋愛だと対応しにくいから、正直に1年くらいの期間を前提に体の関係を持ちたいって交渉してくれると分かりやすいと、はい、そのうち情が湧いてくる、はい、それか店の前で変な服着で踊ってたり、自分の世界に没頭してる人がいて、それがズキューンと来ると興味を引く可能性があると。実際私がそうだった、はい、っていうコメントをいただいたんですね、はい、で、まあ、僕が思うにね、はい、いや僕はそのコメントで返すんですけど、はい、僕はあのホットドッグプレスとか、はい、マニュアルみたいなのが、はい、ちょうど流行りだした、うん、でそのマニュアルで育ったので、はい、基本下心は隠せ、はい、隠すべきだと、うん、あ、それが分かるからって言ってるのか、はい、要はそんな言えるわけないじゃんと思うんですよ、はい、大丈夫、言えます？言えないですよ。こういう言葉じゃないけど、はい、なんかすごい軽薄な人ってそういうのを言ったりするじゃないですか、はい、軽く。僕ああいうのもどうかと思うんですね。はい、 NF ですからね。NF かどう、いや、それは人としてですよ、はい。あ、だから人としてっていうのが NF っぽいって話ですよね。今タイプの話をしてるんじゃなくて恋愛の話ですよ。あ、 INTP の話、はい、なるほど、はい、だからなかなかその下心は隠せって習ってきたので、はい、それは言えないよ。で、僕がもしかそんなこと言われたら、はい、バカ野郎ですよね、 INTP さんに対して、はいはい、もっと自分を大事にしろ、はい、パチンってやりたくなるぐらい、はい、でもちょっと待ってねと、はいはい、考えると、うん、これを言えばいいのか、言えばいいなら、はい、言うけどねって、それは勝ちみたいなもんですよ。 SP 的にいくと、はい、うまくいく保証はないですよ。リスクの方がでかいですよ。でかいですよね、はい、あ、で僕が思ったのはで、はいはい、あ、どうぞ。 SP 的にはそれでいけるんだったらいきますよって話ですけど、はい、それリスク絶対高いですよねっていう、そのはい、この INTP ですっていう連名の、はい、連名があったとして、はいはい、連名にアンケートを取りに行くと、はい、多分それでいいですねって多分ならないですよねと思いますよ。あ、まあ、だから確率の問題ですよね。100人に1人ぐらいいるかもしれないけどみたいな。なるほど。で、僕が考えたのは、あ、でもそっかと、告白の時に、はい、もう INTP だよっていうのが、はい、もしか分かってるんだとしたら、うん、いや僕ね、うん、その好きな YouTube さんがいて、はい、YouTube があって、はい、そこでこの INTP にはこんなアプローチが効くって言われてるんだけどちょっと試していい、うん、っていうところから、はい、コメントをいただいた1年ぐらいの期間を前提に、はい、体の関係持つのはどうか、はい、っていうのを言うのはありなのかなと思ったんですよ。ありかって言われても分かんないですってなりますよね。でも試してみる価値はあるんじゃない。で、僕の何じゃない、僕の本心じゃないよっていうのもちょっと前提に、うん、本心じゃなかったらする必要ないんじゃないか。いや、でも付き合いたいはある。ああ、その告白は本心じゃないんだろうって話ですか。はい、なるほど。っていうのをね、なんか考えながら、はい、あの、いや、フリーレン、早々のフリーレンっていうアニメが、はいはい、今面白いって言って流行ってるじゃないですか、はい、見たんですよ。僕も見ました。今4話まで、はい、はい、Amazon プライムで見ると、はい、あ、なんかフリーレンさんなら確かにこのアプローチでいけるんじゃないかなって思ったんですよ、はい、そんなに気にしないから、あ、そういうのもありだねって本当に思うみたいな。それはそのメリットがいるんじゃないですか。人間を知れますよみたいなメリット、
体の関係を持つメリットが何かですよね。違う、僕の本当は僕の、うん、その本心はそこではないんだと。いやこれも確かに大事かもしれんと、はい、でもツイッターではなんかその付き合ったら本番ができると思うなんて男は浅はかだみたいなツイートを見たので、はい、でもそれは置いておいて、はい、それはそれも大事だが本当は何て言うんだろう、人間関係を深めたいんだと、はい、君と、はい、俺という人間を知ってくれと、うん、知れますよと。何にアプローチしてるかって話ですよね君にだよ、君にっていうか INTP さんにだよ、そのメリットを提供しましょうって今話でしたよね相手に NT 的には多分そういう話。あでもこの人が言ってるのは、はい、恋愛だと対応しにくいから、はい、照れたんですかね。これは分かんないですけど、いや本心人間が分からないってフリーレンさんは言うじゃないですか。分からないけど、まあ、あれはこう寿命がって話もありますよね。途方もない寿命があるから、はい、たった10年だろうみたいな、たった10年なんて人間関係を構築したうちに入らないみたいな話じゃないですか。あの子はそうやって言ってましたね。何も知らない、私はあなたのこと10年しかいないから何も知らないって言うんですよ。 で、うん、でも INTP さんもある本では、はい、人の心を持ったロボットでしたっけ。ちょっと人の心を忘れてるんですよ INTP さんは。冷たい人間じゃなかったでしたっけ。冷たい人間と温かいロボットみたいな、どっちでしたっけ。冷たい人間だった、ね、冷たい人間でしたっけはい。で、はい、フリーレンはその人の気持ちがわからないっていうよりもこう短すぎるから、はい、そんな短い時間ではわからないみたいな話ですよね。じゃあちょっとフリーレンを置いておきましょうか、はい、あで僕はその花こういうのを考えながら、はい、あフリーレンさん、はい、もう INTP っぽいなとか思いながらで知ろうとしてるみたいな話じゃないですか。 でもフリーレンさんみたいな雰囲気の人だと、うん、このある種でもまあ若干正直ではあるんですよね、はい、下心を隠さず、はい、でお試しで付き合ってみないって話じゃないですか、はい、だと別にお試しで付き合ってみないでいいんじゃないかなと思うんですよね。肉体関係をってなんか肉体関係になんか執着する必要があるのかなって話ですよ。なるほど。とりあえず知るために付き合ってみないでいいじゃないかなって思うんですよっていうところです。で僕が今なぜこの話をしてるかというと、はいはい、INTP さんがそうやって言えって言ったわけですよね、はいはい、で僕はじゃあ言ってみればいいじゃんってなるんですよ。で行ってみれば試してみようよって、それリスク高いよって僕は思いますよねあとはじゃあこれを見てくださった INTP にアプローチしようとしてる人に任せてみましょうか、はい、INTP はそういうのが好きだっていうんだったら別ですよ。あ今例えば見てくださってる INTP の方で、はい、それいいねって、それいいねっていうのが大半を占めるとかだったらいいかもしれないけど、多分 INTP の中でも少数なんじゃないかなと思うんですよね僕からじゃあすると、はい、3回まで告白してもいい派からすると、はいはい、そのうちの1回ぐらい、はい、それを試してもいいんじゃないって思うんですよ。試してもいいんじゃないっていうか、まあ、リスク高いようですよ僕的には。現実見てますかですよね。セクハラって言われますよって、訴えられるかもしれませんよっていう、あ、まあ、職場だとそうです、はい、っていう話ですよね。僕はあなたのことが好きだから付き合ってくれないだったら別に訴えられることはそうないかな。でもちょっとそれユニークさをアピールできないじゃないですか。あ、まあ、気持ちの問題ですよ。僕はちょっとなんて言うんだろう、僕はユニークなんだよもちょっと出したいんです、はい、惹かれる可能性の方が高いですよ。乗るか反るかですけどね、はい、はい、っていう話ですよ。だから INTP はもうほぼ 100% それでいけるみたいな話だったらそれでいきましょう なのかもしれないけど、僕3回に1回なら僕このカードは出してもいいかなって思ったんですよ、はい、3回のうちの告白の一つなので、はい、でも外すかもしれないですよ。だから1回目には出さないですけどね。その予想が外れるかもしれないじゃないですか。あ、3回っていうのは同じ人に3回、同じ人に3回です。だから INTP の人に僕は多分3回言うっていう前提で言いますよ、はいはい、でフリーレンさん、はい、INTP はどう思います。僕どういうことですか。フリーレンさん INTP かなって思ったんですけど、 INTP っぽいですけどね。雰囲気そんな感じしますよね、はいはい、なんでしょうね。僕あのごめんなさい、言葉でうまく説明できないんですけど、はい、まあ、まず内向っぽいじゃないですか。内向っぽいです。で思考っぽいじゃないですか。思考っぽいです。で J のような硬さはないじゃないですか。あの緩い感じはします。緩い感じ、はい、でまあ S か N かですよね。 SP か NT かっていうと NT っぽいかなっていう。そうですね、はい、ちょっと
SP のような、 SP ってなんかエレメントでいうと火な感じがするんですけど、はい、火な感じはしないですよね。まあ冒険ですからね、世の中をどう楽しむかみたいなのが SP じゃないですか。そんな楽しそうな雰囲気もなさそうですけど、はい、なので NT っぽい、暇つぶし感ありますけどね、はいはい、INTP さんへの口説くには、はい、みたいなの撮ってるじゃないですか、はい、でそこで、はい、あの INTP の女性から、はい、そのこんなこと言えばいいんじゃないですかっていう、はい、お話ししてる、はい、動画に、はい、INTP に近づくには〇〇の話っていうところにコメントをいただきましてですね、はい、うん、まあ、すごい正論、はい、先週ぐらいに言ったのは、はい、結構な暴論だったじゃないですか、はい、あの体、はい、肉体関係、肉体関係を1年続けるっていう契約で、はい、一旦どうだいっていう、はい、だってどうせ君はしたいんだろうっていう、うん、雰囲気のメールだったじゃないですか、はい、したいんだろうって言って断るだろうって話ですよねっていう、まあまあそれは僕はそんなこと言うなよからコミュニケーションが始まるんですけど、はい、この女性、ある女性から、はい、この話をすれば落とせるというのはない気がしますと、はい、結局は一緒にいて心地が良いかと、はい、自分と関わるときにこれを言えば食いつくんだろうどやとされると、はい、私はうるせえてめえの都合なんぞ知るかと思いますと、はいはい、最短で撤退できるようにあしらいますと、はい、会話はセッションだと思うんですよね、うん、話しているときに、まあ、この方はご自身が INTP というご自覚なので、はい、反応の薄い自分のわずかな感情や興味の動きに気づきながら会話の流れを作っていってもらえると、はい、心地がいいと、はい、もちろん私も相手の反応を見ながらちゃんとその何て言うの、はい、話題の広げ方を変えますよと、うん、分かって漫画だと、はい、あまり接点がない人に関わりを持ちたいなら〇〇について悩んでいるんだけど、うん、行き詰まっていてさ、あなたなら新しい会を見つけられるかなと思って、はい、助けてくれないっていう感じで相談ごと持ちかけるのはどうでしょうと、はい、学生で例えると例えばそれが同じクラスの子ならば、はい、あ、なんか普段の私の言動とか、はい、そういう周りの人からの噂とかでなんか、あ、そういう当たりをつけて、はい、この子なら何か新しい道を見つけてくれるかもしれないっていうところで、はい、相談してくれたのかなっていうところでその話に乗ってくるのがあるよと、はいはい、僕が言ってるやつですよね。観察しろってやつですよねなんだかんだ人間なので、はい、自分のことを持ち上げてくれると気持ちいいと、はい、うん、あとは実りのある話にできるかどうかですね、うん、と自分の無駄に、いやこの INTP、はい、ご自覚が無駄に集めている知識が誰かの役に立った、はい、っていうのはこちらも人間なので嬉しくなります、はい、という、はい、でまあここまで書いていて思ったのは口説きたい相手の FE 外交感情、はい、口説きたいよって思ってる感情型の人がどれぐらいこの FE が育っているかで変わってきますねと、はい、この FI 的なのを押し付けられると、はい、内向感情、はい、この人無理みたいなことになるよと、うん、口説きたいなら相手のことを見て自分の都合を押し付けず不快にさせない、はい、あとは FE を聞けと、はい、FE を愛嬌を見せるだけで愛してもらえると思うなよ、はい、ってそうなの、はい、的外れな共感はどん引きされることと知っておきなさいと、うん、口説く方の都合なんぞ口説かれる方は知ったこっちゃない、うん、ということを肝に銘じて行動しなさいと、うん、なるほど、はい、私の得意技を封じられた感じなんですけどね、はい、まあ、そういう話をしてるじゃないですかいつもいつもっていうかこの回の時に、まあ、観察しろですよって相手のことをでこの話受けるんでしょってすると絶対滑るってやつですよね。ちゃんと観察したのかって話じゃないですか。でも今この話だけでも、はい、僕はちょっと楽しくなってくるんですけど、はい、乗ってくれたって、はい、僕は本当に嫌がってるかもしれないですけど、はい、まあ、例えばタイプの話だからですよね。タイムリープの話をするじゃないですか、はい、で何かつまらなそうだったらネクストトライですよ。
まあそうですけど、でその前に観察しとけって言ってるんですよね。セッションだよと。セッションだよ、まず INTP はタイムリープでしょうっていくと多分弾かれるよって話ですよ。ちゃんと日頃の言動とか私の行動を見て観察しとけと。何に興味持ってるか、でその興味持ってることにを話題にしていけば食いついてくるかもしれないよって言ってるわけですよね、うんうん、じゃあでも、はい、僕がその INTP に近づくには、はいはい、っていう回の趣旨としては、はい、とっかかりの部分、とっかかりはだから観察しろって言ってるって話ですよ私のことちゃんと見ろって、見て私の興味あることを話題にしろって言ってるわけじゃないですか。それがとっかかりって言ってる。でも INTP なんだから、はいはい、神宇宙、はい、深海、はい、このあたりの話をすればいいんですよね。で行くとそうじゃないっていう人がいるって話じゃないですか。なるほど、まあ、神はいいんで気にしてないからみたいなっていう人がいるって話ですよね。うん、で普段から神のことを話してたら神の話題をしたらいいって話ですよそんな危ないやつなるほど、観察か。でその人が観察しててこういうことが得意って言ったら、ちょっとこれ相談があるんだけどって、その得意なことにぶつけるわけですよね。でも何が好きかとかって聞くのも聞いちゃいけないんですよ。だから聞いちゃいけないんですよ、ね、はい、スマートじゃないじゃないですか観察しなきゃいけないんですよ。聞き耳立てろと。聞き耳立ててとかっていう感じじゃないですか。日頃の会話を、まあ会話を聞いてるのか普通に会話していくのか、まあ、おはようって、おはようって、今日これ見たみたいな、昨日、あそれ、あ昨日これ見たみたいな、はい、あまあ、ちょっと興味あんまりないみたいな、あこれダメなんだなみたいな、シュッて、はい、切り下げて、はい、いつも何見てんのみたいな感じなんじゃないですか。どう引っ張り出すか別にってうーんってなるじゃないですか。なりますよ多分そこでめでずにじゃないですか、いろんな角度からとか。なるほど、ちょっとしたところ、ちょっと引っかかったところをつついてみるとかじゃあでもこれを見てくださってる、はい、INTP を好きな外交感情を持ちの人に対してはですね、はいはい、何かその答えみたいなのを出しときたかったんですよ、はい、これを聞くといいよって、うん、宇宙と神と深海だよって、うん、で答えはないよって言われた感じですよ観察か、観察だともう、はい、もうこの企画自体が企画倒れなんですよね。っていうと答えがないじゃないですか。観察しろが答えって話じゃないですか。それ僕の中では答えじゃないですよ観察しろが答えですよね。じゃあ聞き耳立てろっていうことでいいですね。聞き耳立てる、まあセッションだからセッションですよ。セッションをとりあえず開始しておはようから始めてみたいな、キャッチボールして何に興味あるかを探っていくみたいな。病人だと思えと。カウンセリングカウンセリングだって考えればいいですか、はい、まあ何なのか、まあ口説きたいんですよね。近づきたいです、はい、そしたらまあ何をな、この人何に興味あるんだろうって、まあ学生だったら部活とか。分かった、はい、悩みを聞いてもらえばいいんだ。聞いてくれるか分かんないですよ。その悩みが、はい、その人の得意なワードならいけるかもしれないって話ですよね。ちょっと神様について考えてるんだけどさ、うん、でちょっと神様の定義がちょっと思い浮かばなくてみたいな。絶対乗ってくるやつじゃないですかそれとか言えば乗ってくるかもしれないけど、それはまあ INTP の何に興味を持ってるかは多分 INTP ごとでいろいろ違うとは思うんですよ。はい、はい、なるほど、はい、でそこを探って相談しろって話ですよね。